そういうのあんの。先輩楽しそうですね。だって江戸時代じゃないですか。波のこれで揚げ物したりとか。揚げ物すごいっすよね。アウトドアで揚げ物って練習してますよね。だいぶ慣れてきましたね。薪割りガン頑張ってます。
降り方違う。スロップだから。しまった。でもそんな意味ありか。そうやりすぎだろ。怒られてます。そんな。いや振りすぎだよ。振りすぎだ。おはようございます。朝はやっぱりカフェオレですね。洗濯機あり、冷蔵庫あり、洗い場はとても清潔だから不自然です。自己現場取れてました。